大学の先生、李校長先生が現場にいらっしゃいました。では次をお願いします。はい。後ほどお話しいただきます土大学附属中学校の李校長のポスターをご覧いただきました。で、本日のポスターなどを制作してくださっている方々をご紹介しました。この、李校長はい、まあ、いつもとても感動を与えてくれる人です。そうですね、日本に行かれたんですが、29日ですねに帰ってこられたばかりです。これは、早稲田大学を訪問された時でしょうか。まあ、李先生 の、 ご主人というのは早稲田大学の講師で教鞭を取られていることもあります。はい、まあ、土大学の附属小中学校ということで、もう土の、人文理念というのは小さな頃からと広めることを始めています。小学部の学生さんですね。本当に可愛い子ばかりですが、どのような形でそういう土人文というのを学び取っているのか、これは、まあ、いろいろな礼儀作法の時間もあるわけですが、その他にもいろいろな体験学習ができる学校であります。これはトルコ地震の時の支援するために募金とバザーを催しているところです。これはですね、トルコへの支援を集めるためにいろいろな、まあ、自分のできること、まあ、バザーをしたり何か作ってと販売したりしています。先ほど李校長少し映りましたが、この自分の愛の気持ちというのを力に変えて何かをやるという、そういう実践体験学習を学校の中に取り入れています。このような、このように、まあ、ですから学校の周りであるとか、このコミュニティというのがとても学生のこういう奉仕活動によってきれいになっていっております。このように小さな頃からと体験を通じて学ぶことで、子どもたちは学習の機会を増やしています。まあ、日本にとの交流も盛んに行われています。これは台湾のこういう、これはアメリカのからの子どもさんですが、まあ、台湾のこういうお茶の作法などを一緒に体験することで、いろんな知識、そして中国の文化を学ぶことができたと語っていらっしゃいます。この李校長の本日のタイトルは、ですね、この、まあ、ビデオの中で校長先生のことが紹介されていますが、これはご主人様のお話ですね。ご主人様によりますと、まあ、ホイチャーツェンハオというのは、
家に帰るってなんていいことだろうと、家はなんていいところだろうということですが、これは全く、嘘ではないですが、家族を騙す言葉だというふうにご主人は言ってらっしゃいます。私はいつも帰るとですね、帰っても翌日の6時50分の電車でまた合流に行かないといけないと。ですからご主人様にとってはですね、奥様にあたるこの李校長のお家の中での何かしているかというとですね、家にいる時間はとても短い人だと、ご自身もそれは認めていらっしゃいます。私は、彼を騙したわけではないけれど、家にはあまり貢献していないというのは認めますという、そういう方です。でもご夫婦の中はこのように仲良く、ご主人様は李校長を支えてずっといらっしゃっています。校長先生は、夜11時には仕事を退社するようにとは言っているんですが、校長先生も12時まで学校にいらっしゃるわけですね。そして 時には学校に泊まられることもあるそうです。この方本当にエネルギッシュで、学生にも職員にもとても優しくて、いつも寄り添ってくださっています。3ヶ月間このように、民宿で過ごすこともありますが、そうしながらも、私娘が、アメリカにいるので、時々はアメリカに行って、母親としてできなかった部分をですね、今してあげることはないだろうかと考えることがあります。主人は台北にいますので、台北に戻って寄り添うことも、寄り添いたいとも思っています。思っていますが、翌日の6時朝6時の汽車でまた彼に戻るんですね。これがご夫婦の様子です。ご主人様、若い頃は本当にかっこいい大学教授でいらっしゃったわけですが、そうやって知り合ってからこれまで2人はこう話し合いながら、お互い の希望とか未来などを話し合いながら、ずっと支え合って2人一緒に歩んでこられました。李校長、今日は高尾の勉強会の現場に、会場に来られています。本当に今日はお迎えすることができて光栄に思っています。本当は私は家に帰りたい人間なのですよ。私の本当に心から小児様を敬って、小児様の教えを実行している、それが私 の夫です。多分皆さんに今日、私は主人と私は高尾の師範大学を卒業した同窓生なんですが、本当にその頃からですね、主人のことはとてもハンサムで、学校のアイドルだったわけですね。本当に心もとてもかっこいい人です。本当に私の考えをよく理解して支えてくれています。で、私とメユン先生もですね、教師連合会の同志でいます。今日のテーマではありませんが、次にまた機会があったらですね、今度は春風のような爽やかなふるさとということで、私のまた別の話をしたいと思います。あらら、タイトルを変えるんですか。そうではありませんが、次の約束までしてくれました。本当に嬉しいお話です。
まあ、今日は半十分ではありますが、もうここに現地会場まで来てお話をしていただけるということで、本当に教育現場、どこにいても教育現場のように花咲かせる人生でいたいということで、はい、まあ、25分いただきました。ありがとうございます。私も今日はですね、実は10時17分の汽車で彼に戻らないといけません。10時47分です。11時でしょ。どうして早い便にするんですか。そうじゃありませんか。10時47分の電車に乗りたいと思っています。はい、今日は小児様、そして少女の主婦の皆様、そして全世界中の通知人の皆様、こんにちは。私は通知大学附属中学の校長先生を務めています。で、今日は人生命の木を彩るという題でですね、昨日の夜というか1時だったんですが、カレンを出発しまして高尾に向かいました。まあ、日本のお話をしますと、日本と交流していますが、日本のリンゴ、これ有名ですよね。日本のリンゴのこの中には種があるわけですが、この種が一つのリンゴの中にいくつあるか、それは皆さん数えることができると思います。ですが、その種、一つの種からどれほどのリンゴがなるかというのは、それは計算できないものです。予想できないものです。これは、そういう子どもたちを私たちは育てているということで、このように日本と交流が再開することができました。まあ、これは、桃園のですね、国際空港で、まあ、移動中の私たちの生徒の様子です。まあ、一人一人の子どもが教育の素養を持って、自分に責任を持って歩いています。日頃の学びの成果を日本で発揮することができたと思っています。今回はですね、日本について大阪の学校と交流することになりました。はい、まあ、これはまた別の、今度は日本から通知のことが知りたいと言って彼まで来てくださった4人の福井県の方がいらっしゃいました。とそういう方もいらっしゃいますし、私たちの子どもがですね、と日本に行って教育旅行ということで、台湾の中学生が日本を訪問するという旅行も実施しています。日本に行った時には農村の生活を体験するというのが必修科目になっています。因縁をしっかりと掴んでいくというのは通知の教えの一つですが、私たちの日頃の交流がですね、日本の他の、まあ、各地の、まあ、これは県知事にあたる方ですが、日本の地方行政の方からも注目を集めています。これは青森県知事の方ですが、わざわざ彼まで来て通知のことを理解したい、この子どもたちが学習している学校というのは誰が作ったんだろう、これを知りたいということで彼を訪れてくださいました。青森県の三村県知事でいらっしゃいます。少女にも足を運んでいただいて、小児様にもお会いしていただきました。私たちの学校の子どもがですね、国際的な視野を持って何をどうやって学びを広げているか、こういう実際の体験からご紹介いたします。これはモザンビークですね、大きなサイクロンが
に襲われて、水害に襲われた場所です。ここで父はクラという場所に小学校を建てました。でそのクラ小学校の子どもたち、その子どもたちを支援したいということで、私たちの付属中学校の子どもたちが一つの活動を始めました。現地はですね、現地とオンラインで交流するというその日ですが、クラの小学校の近くでもですね、本当に雨が降ってオンラインが中断してしまうということもあったわけですが、私たちの中学校の子どもの募金活動によってクラの小学校に黒板を送るということになったわけです。その実際にクラの小学校の様子をこうやって見たときにですね、彼らが使っている子どもたち、クラの子どもたちが使っている鉛筆、本当に一本の鉛筆を大切に使っているので、本当に短くて何を使って書いているのかわからないぐらいでした。それで私たち付属小学校の子どもたちも、私自分たちには文房具もあれば、いろんな教育の教室の設備も揃っているので、なんとかそういうものがないクラの小学校に支援したいということで、いろんな方法で募金を集め、7万件ほどを集めることができました。もう一つの交流ですが、これは世界中で今のマラソン大会というのが各地で行われています。私たちも付属中学校でもこういう少女マラソンという大会を開催しています。なぜこういうマラソン大会を開いたかというとですね、右側は生徒たち、走っている生徒たちです。少女に帰るという、その里帰りの体験にもなっています。失礼しました。この沿道で応援しているのは、いとくパパママの皆さんです。私たち土地大学附属中学校では、このように退職した方々とかご夫婦でも参加してもらっていますが、子どもたちに寄り添ういとくパパママという方々がいらっしゃっています。もう自分たちはもう年もあるし、体力も足りないので、自分たちは一緒に走れないけれども、こうやって応援するという形で君たちを見ているんだよと、そういう寄り添いの目を向けてくださっています。これは少女の夫婦の皆さんたちですね。朝3時に起きて、朝ごはんを用意してマラソンに参加する子どもたちに振る舞ってくださいました。他にもこのマラソン大会の、いろんなお世話をですね、保護者の皆さんも、担当してくださいました。朝5時に学校に来てくださって、今回、沿道に立っていただいたり、このように、感想を寄せてくださったり、これを拡散してくださったり、現地のお世話だけでなく、このように子どもたちのそれぞれの画面をです、拡散してくださっています。これは知識を得ることでもあり、健康は何かということを学習する意味もあります。やはりこの少女というのをもう一度再確認して、少女がなければ私たちのつながりはないんだということを子どもたちにも理解するいい機会になりました。自分たち走っている自分たちの後ろにですね、こういうお父さんお母さんたちの応援があって、いとくパパママの応援を受けて、自分たちはゴール、少女というゴールを目指しています。
はい、私たちの学生はですね、2歳から18歳まで付属小学校なんですが、一歩一歩誰一人としてマラソンを棄権することなく、全員が少女というゴールまでの走ることができました。まあ、私たちも分かっています。子どもたちは成長して大きくなって卒業していくわけですが、でも卒業しても私たちとの絆が切れるわけではありません。私たち通知学校の特色としては、とこのように 5年生でもその奉仕をする、どうやって支援をしたらいいかというのを考えることができます。5年生でアフリカの小学校を支援することができます。で、少女の主婦の皆様の温かいと見守りを受けています。いとくパパママのと自分を顧みない方針、寄り添いをと受けています。他にもですね、私たちのこの通知の精神、そして人文に基づく教育、それがどのように子どもに教え、どのように伝わっているかということですが、まあ、この通知方脈というものが成立してから、それに基づく人文教育を実施しています。独自のカリキュラムもありますし、制度をルールをですね、校則を整備して、その環境と学校の雰囲気にもこういう人文を取り入れています。これが、心にと美しい善の心を抱いて世界中の人々と交流をする、毎日の生活を生かしながら、毎日の生活の中で一つ一つその礼儀を学び、土褒脈を学びながら、それを生活のと習慣にしていく、そういう形になっています。まあ、その一つ一つの、体験学習ですが、それにもちろん目的を持ってその、活動に参加しています。そういう活動に参加するとですね、自然とその体得、自分がどのように体得していったかというドキュメンタリーが生まれます。そのように体験学習によって得たことというのは、そのまま自分の人生の価値になっていくわけです。自分の人生が意味のあるものである、それを子どもたちは自然と体得することができるわけです。で、私たちの学校では小学校を卒業するときに、毎年植樹を行います。で、自分たちの植樹した木の下にタイムカプセルを埋めることにしています。こういうことをですね、まあ、今年で22年目を迎えました。この植樹の22年間、まあ、毎年一本の木を植えることで、毎年1学年の子どもたちが卒業して見送ることができました。これは幼稚園ですか、私たちは小さい子どもを見守ることから始めて、その成長に合わせた体験学習を用意し、その成長に合わせた自分教育をカリキュラムに取り入れています。食事の前に歌を歌ったりお祈りをすることはもちろん、教育を行う教師の立場としても、教師礼儀を持って教える、そして徳のある心で生徒たちを育む、それが教師にいつもかけている、言葉をかけている内容です。どのようにこれを実施していくかなか、もう一つの特色としては、私たちですね、通知の中で本当にたくさんの教材とも呼べる
人たちの人生があります。それぞれの通知のボランティアの人生を教科書として私たちは伝えています。一つ学校の学校にもですね、いろんなボランティアの方をお招きしてお話を伺ったり、このように一緒に奉仕活動をしたりしています。腎臓、自分の腎臓病を悪くなっているボランティアの方もいらっしゃるんですか。30年ずっとこういう腎臓の治療を受けながら、そういう実際のこの方の人生と向き合いながら、子どもたちは土地のボランティアというのはどういう存在なのか、何を考えていらっしゃるのか、その思いなどですね、実際に交流してお話を伺ったりすることで自然と身につけていくわけです。この高木おじさんですが、高木おじさんの教えというのはどんなことだったでしょうか。どうぞ映像をちょっとご覧ください。この方が、管慧さんというおっしゃる、私が十数年にわたって土地ボランティアをしていますが、私は自分の休日を全部ですね、土地に投入することでボランティアを続けていきたいと考えました。このクアンホエさんは聖人様の教えを守って、このように、子どもたちにも寄り添ってくださいました。最後までボランティアのを続けて、自分の思いをですね、いろんな方に伝えてくださいました。私たちはこのように、クアンホエさんを送ることになりましたが、台中に 私もお見舞いに伺いました。本当に私にも最後までこの学校のことを気にかけているというふうに言ってくださいました。聖人様の教えをそばに聞いて、それは私にとってとても大切な時間でした。はい。奉仕様がおっしゃっていますが、ブッダの最初の教えですね、人生とは苦しいものである。で、だからこそ自分たちは時間を無駄にせず、菩薩道を歩む、足を止めてはならないですよという話でした。その日、その時ですね、私も本人様のおそばにいたんですが、本当にこのボランティアの高木さんのことを惜しんでいらっしゃいました。腎臓を患ってから37年間も長生きすることができた。それはボランティアに、自分が投入したからだと、一歩一歩ですね、毎日毎日の積み重ねで、このように自分の菩薩道が出来上がっていくわけです。子どもたちも、卒業した子どもたちが帰ってきたり、こうやってボランティアの方に寄り添ったり、お互いに話し合いをしたりすると、子どもたちにとってもですね、そういう伊徳パパママが本当に自分の父親であるような気持ちが起こってくるそうです。だから卒業生の方も
コーキーおじさんの寄り添いを受けた子どもたちがこう帰ってきてお見送りをいたしました。これは、歌を歌ってこのように自分の気持ちを表してお見送りに変えたわけです。これは通知主語というものですが、音楽に合わせて通知の方脈をこのように手の動作で表しています。也是我们慈济人文教育的最佳教材，还有不是我们慈济人，也成为我们的人品典范哦。他就是有一位。この教えが私たちの人生の価値が少女せず愛演に伝わっていくことを願っているという歌でした。我们的很短看一下，这位爷爷当了16年的志工，直到ボランティア一人一人の方の人生が子どもたちの模範となっています。私たち自分土ボランティアではなくても身近にいらっしゃるボランティアの方々は子どもたちにとって本当にいい模範、大人の模範と言えます。この方はですね、新郎おじいさんというんですが、16年ボランティアを続けてこられました。88歳になられますが、園芸を職業としていらっしゃる方で、お年を召されてもこのように自分の園芸の仕事に精を出していらっしゃいます。こうやって見た限りでは88歳とは思えないほどの勤勉なお仕事で、家にいても何もすることはないので、こうで外に出て自分の体が動く限り社会のために何かできる、これは本当に自分の喜びです。特別なことをしているとは思っていません。コロナの前まで94歳だったんですが、94歳までこのように自分の人生をこのように社会奉仕で全うされた方です。実際にこういう方々をと間近に見ることで、子どもたちのと受け取ったものというのはとても大きいものがありました。私たちの学校には380人のこういうボランティアの寄り添いがあります。いわば人文教育の、教師とでも言いましょうか。他にはそういうことをやっている学校は他にはないと思います。人々、人間というのは誰もが善良な本性を持っていますから、それを小さい頃から健やかに育むことで自分の知識を共有したり、自分の心を落ち着かせたりして協力するという意義を学んだり、一緒に何かを行うということの価値を学んだり、こうやって木が大きくなるようにですね、少しずつではありますが、小さな種が立派な大木に育つ、それを私たちの教育の模範としています。今日はどうも一緒に聞いていただきましてありがとうございました。 ありがとうございます。あと2分ありますね、はい、ありがとうございます。校長先生、記者の時間がありますので、もう本当にこれたくさんの人が次々とですね、校長先生、李校長のお話にコメントを寄せていらっしゃいます。それを紹介したいのですが、記者の時間がありますのでこれで終わります。
とてもあの熱心な方でエネルギッシュな校長先生です。今日はどうもありがとうございました。では私の時間を少し取らせていただきます。コメントをご紹介します。あの映像でご紹介したボランティアのバホエさんに感動しましたというコメントでした。キーワード川柳のような形でコメントを載せてくださっています。師範大学附属中学校の先生になります。日本人の教育を続けて、その中で子どもたちが成長していくことを、よろしく。非常に重要なことです。子どもたちがとても楽しそうに、自分たちの実質を持って発信していることを目の当たりにすることができました。自分の理想を持って、目的を持って、活動に子どもたちが取り組んでいるという姿に素晴らしいと思います。本当に意義のある活動、学校だと思います。本当に国際的なグローバルスクールという名がふさわしい学校だと思います。北京や雲南省の方からもコメントが届いています。子どもたち一人一人が命を持った樹木であるという先生の表現はとても有意義なお言葉をいただきました。コメントを寄せるときはですね、皆さんの、どこにいらっしゃる方か地名をどうぞ明記してください。リンゴの話もとても有益なものでした。本当に今回、李校長のお話を伺うことができて、よかったです。